こんにちは、エフです。では前回に引き続いて前夜祭の続きをやっていきたいと思います。前回とは違って今回この時間帯は新しいステージの時間帯になっていると思いますので、そのステージも合わせて楽しんでいきたいと思います。はい、じゃあ早速ロビーの方にワープしていきたいと思います。次は今持っているこのスプラローラーでやっていきたいと思います。そういえばこの今ロビーにいる画面なんですけれども、このロビーで Y ボタンを押すと今遊べるステージの散歩をすることができます。まあ、例えばこちらのタチウオパーキング散歩してみたいと思います。これで散歩することによってどういうステージの形をしているのかというのが分かります。このタチウオパーキングはスプラトゥーンの1でもあったんですけれども、実際に散歩に来てみるとこんな感じで結構マップの感じが変わってますね。ということで散歩をやめて早速縄張りバトルフェスに行きたいと思います。参加する。はい、最初のステージは先ほどのタチウオパーキングになります。こちらはチャージャーがすごく強いステージなんですけれども、頑張って相手にチャージャー1人いるか頑張って戦っていきたいと思います。スプラローラーは先ほどのステージでちょっとやってみたんですけれども、結構うまくキルを取れれば強いんですけど、なかなか縄張りバトル時代で勝てずにいました。なので今回はもっとうまく立ち回って縄張りバトルに勝てていけるようになりたいと思います。で、今回スプラトゥーン2で新しく導入されたのがこれ。これを使うことによってこういう風な空中戦の空中移動をできるようになりました。よいしょ。おー、スペシャルが溜まったね。スペシャルを貯めることによってだいぶ有利になるはずなので、あそこにいるな。ナイスー。よし、行くぞー。あ、やべ、あー、やられた。よし、もう一回頑張ろう。スーパー着地を先ほどみたいな時に使った方がもしかしたらいいのかもしれないですね。おー、塗られまくってるな。これいいのをちゃんと塗り返しておくことも大事です。はいよ。でローラーはやっぱりこう広く塗れるので、うまくこういう広く塗っておくっていうのがいいと思います。よし、行くぞ。よっしゃ、 OK。 なるほどね、こういう風に。あー、逃げられたか。あー、敵がいそう。あー、くそ、チャージャーにやられた。気をつけてやらないとああいう感じでスプラチャージャーにやられてしまうので、このタチウオではあんまり変な動きは禁物ですね。
よし、なんとかギリギリ味方が倒してくれた。またいるのかな。あ、またいそう。あぶねー。よいしょ。あ、あーやられた。あ、一応なんとか勝てそうな感じ。はい、この時間帯最初のステージは勝ちました。で、次のステージ行ってみたいと思います。はい、次のステージも立ち用パーキングになります。まあ、先ほどと同様な立ち回りでやっていきたいと思います。とりゃナイス。お、味方が綺麗に塗ってくれてますね。その間に僕も綺麗に塗ります。あ、前線の2人はやられてしまいましたね。まだ縦振りのタイミングが分かってないな。こうでしょ。ああやられた。同じスーパー着地だと後にやった方が負けるのか。なるほどね。あぶねえ、もう一人いるぞ。おお、狙われとる、狙われとる、怖いよ。よっしゃ、登山するぞ。もう今戦況どうなってるか全く分かんねえな。とりあえず登山。あ、怖いよ怖いよ。あ、オッケー。さあ帰ろ、帰るよ帰るよ。あ、帰らして。あー、やられた。よし。お、なんか遊んでるやつがいる。あー、あ、知らない。 OK。塗り返せ。はいはいはい、 OK。 あ負けた。無理だな。2戦目は負けました。いやー、ちょっと調子に乗りすぎちゃいましたかね。じゃあ次のステージ行ってみたいと思います。おお、3回連続タッチオーパーキングになりました。じゃあこのままやっていきたいと思います。今度はしっかり塗りながら戦っていきたいと思います。向こうにちょうどチャージャーいないしね。よし、はいはい、ちゃんと分担分けてしっかりと塗っていきましょうね。とりあえず、まあ、どれぐらい塗ったらいいかっていうと、自分のスペシャルがたまるぐらいを目安に塗っておくといいと思います。
そうすることでその後はすぐ前線に出てもすぐ前線に出てスペシャルを発動するみたいなこともできるようになると思うので、あいよ道を作ります。OK。 OK。 来るな。ん、今度はみんなで登山って感じかな。先にカーリングボムだけ登山完了。もうちょっとでたまるんだけどな。勝った、よっしゃー。おー、なるほどね、こうやって置き換えることもできるんだ。しっかり塗りますよ。OK。 あー、よいしょ、とりあえず逃げる。まずこの辺りをね、塗っとこう。よいしょよいしょ、ある程度スペシャルがたまりそうになったら、あー、やべ、おー、今のはナイス偶然だ。あ、結構ここ隙間が少なくなったな。よいしょ、行きますよ。オッケーオッケー。よっしゃ、勝った勝った。はい、勝ちました。いやー、結構前夜祭こんな感じでずっと今やってるんですけれども、なかなか楽しいですね。やっぱスプラトゥーン楽しいな。ということで今日のところはこんな感じにしたいと思います。この動画面白かったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。以上、エケでした。ではでは。